カルナ、その時私が出会ったのは、輝く美しさと深い闇を合わせ持つ少女で。あ、なんか違う。こんなんじゃないのに。何がやりたいんだろう、私。この番組は JVC エンタテインメント、スクウェアエニックスの提供でお送りします。足さばきは剣道の基本だ。それを覚えないと試合どころか稽古もできん。ほら素振りしてみろ。前に踏み出すと同時に竹刀を振り下ろすんだ。そんなの初心者に言われても。真面目にやってるね。あんな顧問らしいとこ久しぶりに見たよ。数をこなしたらなんとかなるだろう。今日は二人ともこれだけやるぞ。やだよ、面白くないよ。ダン君、基礎は大事だからさ。キリノ、ミアの面倒を見てやってくれ。はーい。先生、私よりタマちゃんの方が良くないですか？え？ほら、タマちゃんの方が全然強いし、お家も道場だし、ね。あ、そっか。そうだな。タマ、頼めるか？はあ。でもいいんでしょうか。私一年だし、入ったばっかりなのに。いいのいいの、タマちゃんうまいんだからね、ミヤミヤ。お願いできますか？はあ、じゃあ。送り足は前後左右斜めなど、あらゆる方向に移動するときに用います。足を折り曲げて上下するのでは。あれでこそレッドだな。もう俺が教えることは何もない。いや、早すぎでしょ。で、ブルーはどうした？何か進展はないのか？うん、さやすか？今回はちょっと長引いてますね。今日も欠席だし。はあ、あいつややこしいとこで繊細だからな。うん。おお、迫力ある素振りだな。男子かと思ったぞ、サエコ。何ですか？図体でかいから男に見えますって。言ってねえよ、そんなこと。さやは背の高い部員だった。勝てない。小次郎先生、どうした？
私、キリノに勝てないんですか？しょうがないだろう。キリノは中学で3年間剣道部だったんだ。高校に入ってから始めたお前が叶うわけないだろう。でも、一回ぐらい勝ってもいいじゃないですか。あ、先生が悪いんだ。先生がいつもやる気なさげに教えてるから、ちっとも強くなれないんだ。俺だけのせいにすんな。剣道とはそういうもんだ。まぐれとかはない。腕に差があったら勝てないんだ。私、中学の時は1年でソフトボールのレギュラー取ったんですよ。だから剣道は違うんだって。やだ、悔しい悔しい悔しい。さやがまたなんか面白いぞ。笑うな。笑うなって言ってんでしょ。叩かれたいやつはどいつだ。こんな、さや子に剣道の作法は向いてないな。でも強くなりますよ。さやは大胆で思い切りがいいからな。ああいうタイプは伸びるのが早い。背も高いし力あるから、受けてて手がしびれちゃうくらいです。まだ隙だらけだから私が勝ってますけど、来年はさやの方が全然強いっすよ。いい指導者に恵まれたらな。立派な選手になれるだろうな。うわ、この人はやめた。あ？私やめます、剣道部。はあ？止めても無駄です、やめます。いや、止めないけどさ。こらこら、どうしたんだよいきなり。やってられません。さや、さやはよくやめてやるとか言って飛び出してった。でもすぐ帰ってきた。さあキリノ、もう一本やるよ。どれそれ、さあ練習練習。こんなこともあった。さや、なんだその髪。おい、角だ角。いや、触覚か。あの時は3日ほど部活に来なかった。あいつは気が強いけど実は難しいんだよな。今までで一番来なかったのは何の時だっけ。そりゃあれっすよ、あれ。あ、あれか。ずいぶん上手になりました。ありがとう、たまちゃんのおかげよ。ねえユージ、俺はどう。わからない。火事。逃げろ、みんな。何ですかこれ。バルカンの煙だが、ちょっと焚きすぎたかな。バルカン。いや、実はね。もう男子、ちゃんと片付けなさいよ。たお、どうしたさや。さや、部活は。あの時は1ヶ月来なかったからね。それでゴキブリ退治なの。部活終わってからやればよかったんじゃ。今日はもう部活できませんね。仕方ないな。よし、みやみや、明日から朝練も始めるぞ。え？とにかく今は嫌ってほど基礎をやっとかないとな。もう結構嫌なんですけど。頑張ろう、みやみや。うん。それにしても本当にバルカンですかこれ。うん。よし、男子は素振りしてろ。女子、そのままでいいから聞いてくれ。もうすぐ女子だけ練習試合があるんだが。悪い、やっぱ一旦やめて聞いてくれ。なんだよおい、聞いてくれよ。練習試合って先生の後輩の教え子とやるんですよね。何かをかけて。なんで私たちがそんなことのために。私利私欲のために私たちを使わないでください。うっかり喋っちまったのが悪かったな。
お前たちのためだぞ。一番の練習は実戦だろ。わかった。望みを聞こうじゃないか。それじゃあ試合まで頑張る分、女子は夏の合宿練習なしにしてください。え、それじゃ合宿の意味ねえじゃねえか。せっかくの旅行なのに練習なんてしたくないもんね。ねえ、クソ暑い中できねえっつの。男子だけやってればいいんですよ。肌かぶれるし。あったあった、勝ったら前向きに考えてやるから。名前を言う前に一度面取れ。正面にレイ、メントレ。今から言う5人が試合のメンバーだ。前に出てくれ。西山、横尾、